パープルがねすごく好きで、友達に、ね、よく褒めていただく褒められ財布です。可愛すぎていつもね使うたびにニヤニヤしています。ビタミン剤を入れて毎日3袋飲むようにしているので、これもね持ち歩いてます。このポーチもパープルですね皆さんおはようございます、木島明日香です。今日は私のバッグの中身をご紹介させていただきたいと思います。というわけで、今日持ってきたバッグなんですけど、こちらはマルジェラのバッグです。2年前くらいですかねに自分で購入して大切に使ってます。フォーマルな場面でもカジュアルな場面でもね使いやすくってとっても気に入ってます。街がね広いんですよ。だから意外とこの中にこの大きさなんですけどたっぷり入ってます。というわけで早速中をご紹介したいと思います。まず、スマホですね。ケスティファイのケースに入れてて、このスマホチェーンもケスティファイです。まだまだ夏気分でつけてます。はい。荷物は割と少ない方なんですよ。比較的。なのでね、まあ、あんまりね、カバンの中に入れてなくて、まあ、スマホチェーンこうやってやって、バーンってぶら下げて歩いてることが多いです。そして、ハンカチですね。このハンカチは、ファンの方にプレゼントでいただいたものをずっと大切に使ってるんですけど、この猫ちゃんがね、うちの猫ちゃんにそっくりなんですよ。それもあってファンの方がプレゼントしてくださったんだと思うんですけど、可愛すぎていつもね使うたびにニヤニヤしています。そしてエアポッツですね、ケースに入れてます。パープルのねカラーが好きなんで、ちょっとねもうグレーみたいになっちゃってるんだけど、パープルのカバーをねつけてます。音楽はK-POP が好きなので、推しの曲を聴いたりですかね。出勤途中、車の中とかで音楽を聴いて、いつもテンションをぶち上げてます。ケプラーっていうガールズグループがいるんですけど、まあケプラーだけじゃなくて、まあ、アイブも好きだし、ニュージーンズもエリットも好きだし、ガールズグループ結構基本的に何でも聴いてますね。リップ。デイジークのやつを最近というか昨日買ったんですよ本当にたくさん持ってて、その日の気分によってバッグを置いてある隣にリップケースみたいなのを入れてて、そこから毎日1本選んでカバンの中に入れてます。今日はこれを持ってきました。コーラルベージュみたいな感じでヌード系なんですけど、すごく発色が良くって気に入ってます。あとは歯ブラシ歯ブラシ現場とかにね使うので基本的にね入れてます。お財布はロエベのお財布、さっきも言ったんですけどパープルがねすごく好きで1年半前ぐらいかなに買いました。すごく綺麗なカラーで気に入ってるし、友達に、ね、よく褒めていただく褒められ財布です。ちょっとパンパンですねカメラ、コンパクトデジタルカメラなんですけど、リコーの BR3X っていうカメラですね。すごく立ち上げが早いんですよこのカメラ。なのでワンタッチでこうすぐね撮ることができるんですよ。本当にスマホと同じぐらいの感覚でコンパクトだし、取り出してすぐこうやって撮るようにして、この写真をインスタにね上げたり最近はしています。カメラ自体は他にも持ってて、 BR を買ったのは3ヶ月前くらいです。すごく今人気のカメラで、2ヶ月3ヶ月ぐらい入荷待ちで待って買いました。映えカメラですあとは日焼け止めクリームです。私本当に焼けやすくって、できるだけね頑張って日焼け止めクリームね毎日持ち歩いて使ってます。夏はもちろんなんですけど、あと冬もね首とか絶対塗るようにしてるので持ち歩いてます。ビタミン剤ですね、薬の類をこのポーチに入れてます。このポーチもパープルですねこれは推しのケプラーのグッズのポーチなんですけど、そこにビタミン剤を入れて毎日3袋飲むようにしているので、これもね持ち歩いてます。これはリポスフェリック有名なやつだと思うんですけど、ちょっととろっとした効果はしっかり出てくれるよう的な味のゼリーみたいなやつですね。これを水と一緒にね頑張って飲んでます。ローラメルシエのハンドクリームですね。廃盤になっちゃって、なので大切に使ってるんですよ。めっちゃお気に入りで、フィグっていう香りなんですけど持ち歩いてます。あとちょっとしかないんだけど大切に最後まで使います。
とはこういう袋をいつも持ち歩いてて、なんでかっていうと撮影の時とかにこういうアクセサリーを外すんですよ。なくさないようにこの袋に入れて、このアクセサリーとかアプローチとか入れてカバンの中に入れるようにしてます。なのでこういう袋はね一つだいたい持ち歩いてます、現場がある時は。ラストは香水ですね。アポーシアのイフっていう香りなんですけど、なんかロールオンタイプなので持ち運びがしやすくてとても重宝してます。甘すぎなくて爽やかな柑橘っぽい感じかなの香りで、女友達とかにもどこの香水つけてるのっていつも聞いてもらえるような香水です。気に入ってます。あとは鍵とかなんですけど、帽子はイヴ・サンローラン とニューエラのコラボの今年購入したキャップです。これねすごく可愛くないですか。こうドンってロゴが入ってるけどカジュアルすぎない、なんか上品さもあるみたいな感じで気に入ってます。色味もなんか真っ白じゃなくてちょっとグレーっぽい白みたいなカラーでとっても気に入ってます。すっぴんの時とかだいたいキャップをかぶってね現場に来るので、ちょっとねバッグの中身ではないんですけどついでにご紹介してみました。アクセサリーカルティエントリニティなんですけど、ご褒美に自分で買いました。本当にこのトリニティすごく大好きで毎日つけてますね。かわいい。トリニティはピンクゴールドとシルバーのドッキングみたいになってて、こうくるくる回してつけるんですけど、なんか今日はちょっとゴールドを多めにつけようとか、今日はちょっとシルバー上に持ってこようとか、なんかでもイメージが変えられるので本当に毎日つけられる一品だなって思います。はい、というわけで今日は私のバッグの中身をご紹介しました。初めてのちょっとバイラチャンネルで少し緊張したんですけどこんな感じでいいのかな。私個人も YouTube もやってるんですけど、そちらでもっとゆるくやってるのでね、よかったらそっちもチェックしてもらったら嬉しいです。そしてバイラの本誌もぜひぜひチェックしてください。それでは木島明日香でした。バイバーイ。